バーからね、ちょっとギアが揃ってなかったりとか、足りてないなっていう部分がありますけど、それでも勝てたらいいなと思ってやっていきます。いや、こんな感じですね。安全靴とカムバックと、あとゾンビって感じですね。これちっちゃいかな。ちょっとやってみましょう。でかないんですね。よし、やっていきましょう。ちょっと咳したりとかするんで、最初のマッチング部分とかカットするかもしれないですけど、そこら辺はよろしくお願いします。相手だけにいるんで気をつけていきたいですね。大優が引きかな。とりあえずリッターに気をつけつつ、一旦ガードレールで乗りましょう。結構リッター引いてますね。2人落ちてるんで、こっちに乗っていきましょうね。形ですね。とりあえず、自分はひたすら置かれないように、やられないように点線上げてくれてるんで、固まったんで、せっかくなんで入っていきましょう。だけバンカー落ちてますね。でいきたいね。ここ強いんで使っていきたいですね。抜かれちゃった。そっちか。違うとこ見てましたね。カッタガさん、こっちステーションじゃないんで、ちょっと無理に飛ばないように、まず自陣ちょっと塗っていきながら、カムバックをさせてるんで、スペシャル貯めていきましょう。と思ったんですけど、めっちゃ進んでますね。俺どうしてる？ちょっと早く止めさせないように、ほら。あ、もう普通に終わっちゃったね。何もしてないな。味方強いっすね。0キル1ですかなですね。いや、強いな。ガンガン前に詰められるのがすごいいいっすね。じゃあこんな感じでまた次行きましょう。よし、タチパですね。おっと、ちょっと重すぎない？ゾンビが2、3ぐらいのですかね。こっちがチャート、ハイドラス。ハイカスかな？ハイドラだ。ただ、こっち長射程いっぱいいるっていうことは、自分はあまり乗るっていうよりも、前線上げるっていうことを、集中的に乗っていく感じでいいですかね。波に乗ってますね。ちょっと全体上げてこないと、後で負担かかるんで。あ、ちょっとそれ乗れない。よいしょ。少しでもちょっと進んでおきましょう。防衛は強いメンツなんで。あれー。ゴムにびっくりして落ちちゃった。あ、これ乗ってくれてるのいいっすね。台はあるんだな。ちょっと今のうちに。ダメっつってちゃんとするけど、さすが。ちょっと、チャージャーさん前進めていただきたいですけど、まあ、それは終わりと。よし、ここで、シューターやれたのはでかい。いやー、やれなかった。いいですよ。あ、でもさ、ガンガン進んでますね。リッターさんずっと一人で乗ってる。ここちょっと後ろ気味にチャージャーさんいるんで。リッターさんすげえかっこいいんだけど。まで行ったら、あとは、自分がしっかり防衛するだけですね。敵にいるの気づかなかった。上から降ってきそう。食べようかなと思ってましょう。村か。かかった。他にいるんですね。なんでこんなとこにビーコン立ってんだろう。いやでもまあ、あの人すごい頑張ってたから、喜びのビーコンかな。役に止めたのはどっちかっていうと自分が、直撃。それは辛い。
全然守れなかった。これ俺の責任ですね。いや、10まで持っていってくれたのに、これは本当にやらかした。いや、死にすぎですね。ちょっと本当にうまかったな、あの一歩さん。ちょっと反省生かして次やりたいですね。ですね。さっきちょっと本当にやらかしちゃったんで、反省生かして次やっていこうと思います。ちょっとマッチング長いかな。ちょっと長いかな。相手の方、上の方まで見える。4人いるの？何だったんでしょうかね。外国人っぽい方もいませんけど、ちょっと漫才生かしましょう。さっきのはずっと塗ってないし、死んでるし、一時交換しかしてないし、最悪だったんで、当たってる感覚するんですけどね。ちょっと守りたいんですよ。足はしっかりと見て。いやー、そっちか。もう一人いたんですね。とりあえずこれで2打ちなんで、いい感じで進んでますね。1人落ちちゃった。1人壁でセットしてる。ちょっとこれ行きましょう。壁で止められちゃったみたいですね。そこやりましょう。ここはやって、でちょっと進めたいんで、あ、これでしっかり来てる。奇跡ですね。ちょっとここら辺牽制しておきましょう。ちょっとでも進めましょう。なかなかいい感じですね。さっきよりも進んでないですけど、これでね、OK カウントなんで、ちゃんと守りきりましょう、みんなで。やばい。そこにしっかりサポートしていって、あそこにいるんで、倒したいですね。いなくなりましたね。足はすっかりと大変でですね、少しが来てるんで、ちょっと綺麗ですけど。よし。こういう時はあんまり素直に前に出ちゃいけないので気をつけましょう。ねえ。ああ、やばい。やられましたね。もうちょっとしっかり塗って戦った方がいいかな。強いですね。ちょっと無言になっちゃったんですけど。いいですね。ちょっとステージャン見ましょうか。いないですね。こっちの方に硬いのに牽制しっかりしつつ、あー、負けちゃったか。見てくるやつを見てくる。つって上げていきましょう。島は取ればある程度は。いやー、ごめんなさい。マジか。やらかしましたね。ここでインクなくなるとは。その時に1、2、4になってるんで、あまりにすぐ死ぬ人たちが多くて、ちょっと反省が多いですね。あそこでチャージャーさん頑張ってくるって、長いな、あいつ。壁ちょっとOK。
ね。チャージャーさんもよく守ってくれてたし、ノバさんの最後のカウント取るもでかかったですね。じゃあ今回これぐらいで終わります。お疲れ様でした。